超簡単。入れて待つだけ。豚肉の焚き火ホイル焼き。まずは肩ロースのブロック肉を用意。アルミホイルを引いてアウトドアスパイスをまんべんなく振りかけていく。側面もしっかりと。よしよしよし。アルミホイルでしっかりと包んで準備 OK。あとは焚き火に入れて待つだけ。ビールがうまい。いい匂いがしてきました。焚き火の中から取り上げて、まずはキメ顔。アルミホイルを開けば主役の登場です。一口サイズにカットしていただきます。おお、超柔らかい。超ジューシーで焚き火の匂いも最高。うまい。真似してみてね。